そう。薄いね。薄いのが特徴ですね。わー、ありがとうございます。すごいね。ください。皮目を炙りまして、上から玉ねぎ醤油を作ります。寿司ショーさん、寿司ショーさん、すごい綺麗、動きがもう滑らか。ツルツルなんかツルツルするスイカがある、うん、スイカこだまスイカ。あ、私のお茶を、はい、もう冷たいお茶。冷たいお茶。はい。行きます。あ。江ノ島さんにネバナレイちゃん。江ノ島さんネバナレイちゃんお願いします。ネバナレイちゃん。嫌いなもの食べれないもの何かありましたか。いやー、僕は特にないです。はい。私は貝と白子が食べます。白子です。はい。貝はしじみのお出汁とか。あ、大丈夫。はい。煮たアワ。あんまり。煮たアワビなんかです。煮たアワビ。はい。しじみのお出汁、はい、胃の準備をですね、はい、たくさん買って何噛んでる、どんどん出ちゃう、はい、お願いします。まだ出ちゃう。あ、でもほら最初からお寿司のパターンだよ。それが一番嬉しい。つまみだけだとすぐお腹に。そうなんですよ。温かいお茶です。美味しい。嬉しいね。大将出身はどこですか。出身は宮崎。宮崎ですか。ああ、東京の会社なんですよ。東京からね、うん、ちょっとあったかい、ね、はい、ハムのお汁物ですね。はい、この便の1階とかお店を取ったりします。 1階のお店を取ったり、はい、建物を取るの。じゃあ 今時期一番いいんじゃないですか、いろんな建物に。あ、そうですよね、福岡ね、うん、
ビジネスセンターを取ったり。そうですね。文化しながらのアルバイト。いらっしゃいませ。こちらをお願いします。アリさん、アリさん、アップ。アップ、来てください。こちらがアリさん。こちらです。私日に焼けちゃうから中にいるよ。